オラペサーババラでーす。シーズンパスがやってきました。ムーンライトフェアリーシーズン、妖精がテーマの今回のシーズン、不思議なアイテムもあるそうなので早速見ていきましょう。まずはコスチューム。髪の毛にあまつぐの紫髪の毛、かわいい。韓国アイドルみたいな表情に羽、うわー、これはほらお気に入りかも。これからつけていこうかな。そしてコスチューム、あ、ちょっと帽子が似合いませんね。もう妖精になった気分が味わえる紫コスチューム、超かわいい。紫好きのババラにとってはね、すごいいい感じです。お姉さん風になりました。スターアーチ、見て見て見て、超かわいい。スターでできたアーチです。若干光ってるように見えますが、光ってますね。ランダムに色が変わっていきます。かわいい。流れ星っぽくてすごく素敵です。銀河のクリスタルボール、クリスタルが、クリスタルっていうか星がくるくる回ってる感じかな。特に電気をつけるとかなく勝手に回ってる感じがしますね。ちょっと電気を消してみましょう。光ってる光ってる、中の星がキラッと光ってます。かわいい。暗闇でもね、しっかり星が見えるのが素敵。月のゆりかごベッド、カーテンがついて月の形をしている。そして中の枕はなんと星の形してます。かわいい。早速寝ていきましょう。揺れるのかな。うん、ゆりかごって言っても揺れない。突然、あ、上からキラキラしたのが出てくる。これも光るのかな。うー、上の星が光ってますね。安眠できそうです。にしてもこのベッドはマジでかわいい。いや、今回のシーズンパス、そう、力をすごい入れてきた感じがするね。え、めっちゃ可愛い。流れていきそうです。続いては、スターライト噴水。お、下は砂に埋もれた星。あ、ぷかぷか、動いてる動いてる。見えるかな？星が上下してるのがわかりますね。水がすごい流れてる。すごい勢いで流れてる。上はどうなってんだ？あ、上にも星がある。これはまさか、これも光るんではないか。これも夜だと光ってます。砂と星のところが光ってるね。水もちょっと強調されていい感じです。あ、やだ。星の形をした噴水なんだね、しっかり。真っ暗にすると分かりやすい。続いてはみんな大好き、クマちゃん。今回のクマちゃんは一味違う。とてつもなく可愛いです。あ、どこ行った？出て出た。浮いたクマちゃんが可愛い。妖精クマちゃんだ。あ、可愛い。あ、わお。すごい動く。やだ、すごい動く。本当に今回のクマちゃんは可愛すぎる。あー、どうしよう。離れると動かなくなるんだ。やだ、本物の妖精みたい。あー、やだやだ。可愛い。可愛すぎる。やばいやばい。この動きたまらない。やだ。本当にクマちゃんが可愛すぎる。あー、可愛い。たまんないです。最後にメインになります。ババラの今回のシーズンパス一押しのアイテムがこの、てれん、月の花の杖。こちらただの杖ではございません。なんと、てってれん、てってれん、てってれん、浮くことができる。そして浮いたまま動くことができる。これぞ本当の妖精。妖精になった気分でお出かけしてみませんか？素晴らしい。これぞ神になった気分ですね。すごい、すごい。杖を持ったまま動ける。そしてこう、こんな感じ。こう、こう。で、足がビューってなる。めっちゃ可愛いんだけど。ちょっとこれムキムキになってみるかよ。ムキムキの状態でもしっかり浮くことができる。この杖は一体何でしょう？素晴らしい杖ですね。ちょっと、あれ？まさかこの子は写真を撮ってくれようとしているのか？よいしょ。私はここにいるぞ。待って、小さいと出てるかどうかもわからない。ものすごい美人になれた気分。飛ぶと足が。かわいすぎるこれ。待って。すごいことわかっちゃった。これ、家の中でも使えるのでは？家の中で使える唯一の乗り物になるんじゃないでしょうか。速いのかな、走った方が速いのか、手を使った方が速いのか、ちょっとわかんないけど。さあ、これは、この杖は、家の中に持ち込み可能。あとは乗るだけ。あ、乗れた。すごい。私浮くことができるわ、みんな。
すごい。では皆さんご視聴ありがとうございました。少しでも参考になれたらなと思います。ではチャオビーシュ、バイバイ。背中両手広げて君に幸あれ。愛像の